東京の足立区にある東武鉄道西新井駅で8日午後4時前、缶が爆発し2人が怪我をした事件について、捜査関係者からの情報によると、警視庁は現場から立ち去ったとみられるアジア系40代男性を身柄確保し、事情聴取を行っているとのことです。